エンジョイパチンコライフ。ピーマス TV ご覧の皆さん、おはようございます。マーサです。今日は5月7日ゴールデンウィークの次の日ということで、川口市にありますジャパンニューアルファジェネックスさんに来てます。ゴールデンウィーク、今年は私ほぼね遊んでました、ホールさんでちゃんと勝ってるんだよで、今日もゴールデンウィークも昨日で終わっちゃったけど、私の中でまだゴールデンウィークなので、このね勢いで今日もね遊びに来たわけなんですけども、今日は特に普通にね本当にふらーっと遊びに来た感じなので、自分のね好きな台を楽しく打とうと思って今日朝一から並んでたんですけど、早速ちょっと良さげなね高額機動隊撮ったので、今日は自分の好きな台で一日楽しんでいきたいと思います。じゃあ早速行ってきます。バイバーイ。どのぐらいだ、4分ぐらいですね。全然ですね、あと1分ですね時計が遅れてますねホールの朝市の並んでる時が一番楽しいんですよね。なんかワクワクみたいな、うん、この感覚ってなんか他にない感覚なんですよね。夢いっぱいみたいなそうですか。そうなんです、いつも夢いっぱいで、なんか夢見て並んでますね朝は。最後から言わない方がいいか。13番です後ろに何人いるか分かってってでちょっと暑いですよね。いただきましてちょっとこれにしよう、ね、根拠はある高額機動隊決まりはい、では早速高額機動隊今日はね一日楽しもうと思います。すごいんですよ、前日ね74回もねついてるんですよね。なんでもうこのままでいてくれたら一番いいんですけど、高額機動隊設定変更した後、ね、250の引き戻しゾーンまで結構当たる確率が高いので、まあ、どっちに転んでもいいかなって感じでよいしそう、高額機動隊ってあの設定変更リセットしてなくても電源オンオフするだけで、とりあえず最初のあのなんていうんですかね、前兆には入っちゃうんですよ。だからちょっとそこがねちょっと厄介で分かりづらいんですけど、あ、チャンス、トウ高確率
行くかな。まあ、普通に子役引くよりもちょっとリールロックして引いた方が期待度は上がるんですよね。ダメじゃん。いやまだわかんない。赤だけどカットインなし。入った、よし、超理想の展開。できれば真ん中がいいな。一番下か。でもここでね、子役引けばいいからね。あ、うまい。追加どうだろう、お願い。あ、これもらったっしょ。見ないからね。行ったっしょ。よし。やったね。123ゲーム。自力で。ほう。チャンス。お、熱いよ。お願いお願い。あと1体。あ、ダメ。あ、やったやったね。順調すぎて怖い。いくよ。順調な感じ。いけいけ。よしよしよし。私こんなに続いたことない。すごいね。あ、終わっちゃった。マジか。80ゲーム。赤だったのに。まあ、でもでも十分。ラスト。ああ。ね。427枚。でも一番最初の当たりにしては上出来だと思います。からの。よし。やった。この順調な感じ。やったー、21ゲームよし。今度こそおしまいだ。530枚。でかい。あーそう、こやっちゃうんだよねこれね、いつも。ベルが揃ってるのに。これ少佐バージョンだから当たってくれないで困るな。よし、これでいいんだよね。いいんだね。当たった。やった。37ゲーム。
弾けない。えい、あ、一人。あ、いいよ。まだ。よしよしよし。ここがいいな。だよね。十分十分。やったね。あ、扉かかったよ。ラスト。800枚ぴったり。十分十分。もうここでやめれば全然プラスだよ。まだ打つけどね。お、あとね、100ゲームまで8ゲームなの。お、これ外れたら私結構わめくよ。よし。やったー。だね、確か第2話。やったー、天国にいました。97ゲーム。ラスト。あ、すごい見て。777枚だって。なんかいいことありそう。はい。びっくりした。あ、チャンス目。よく滑るね。チャンスアップ。まさか当たんないでしょ。だよね。あ、嘘。直当たりだ。初めて。すごい。さっきのチャンス目からだね。わあ。すごい。やめられないじゃん。すごい。180ゲーム。わあ。いや、もう今ね、まさかね、まさか当たると思わなかったよね。びっくり。あー、走り抜けて終わっちゃった。あ、赤赤赤赤赤赤だよ。赤はね、50杯ぐらいはあったはず。確か天国行くのに。
真ん中か上がいいな。あ、一番下だ。ほう。やったね。53ゲームなのかな、もしかしたら。はあ、赤160枚。まあ、ないだろうと思ってね、最初座ったんですけど、ね、リセットしてて250以内で当たったらいいなと思ってたら、なんかちょっと据え置きっぽい感じなので、もしかしたら、ね、2日連続で据え置いてる他の台とかもあるんじゃないかってことで、ちょっと店内くるんと見てみようかと思います。そう、でも私さっきここで打っててすぐ目に入ったのが、この花々もね、この307番台を打ってる方が昨日27の15で、今もうすでにねビッグ7レギュラー4でいっぱいコカチ持ってるんですよ。さっきの人307番台で、今繊維とセイヤめっちゃ2箱出てる。もう217番台だ。鬼浜もでも257番台のとか、今もう下皿勝ち盛りだもんね。まだね2時間しかオープンして経ってないんで、全然まだ分かんないですもんね。キリン柄のヘリ。マジか。ってことはこれで当たるね。あー、熱いもん。これい初めて見たよ、さっきのキリン柄のね、あれなんて通常時で。ちょっと見ていいですか。この歌がねここでしか流れないんですよ、あのオープニングテーマが。よし、192ゲームね、149枚。マジか。と、ハイウェイ。熱い。お願い。やったー。私今日高確率中にね、子役引くの。やったー、143ゲーム。あ、今日はね、あれだね、第6巻が冴えてるね。外れろ。あー、揃っちゃった。これね、ガチ抽選らしいから、まあ大体、でもかける5でも50だからいいよね。やったー、3桁やったよ。
あまあ全然よしとしよう。3だね。30全然十分ですよ。あっさり終わっちゃった。1453枚。まあ
ようってことでね。まあよかったよかった、まさかのフリーズもね引いてもう満足です。本当によかった。よし、じゃあ切りがいいということでちょうど100ゲーム回ったのでこれで実戦終了します。結果はエンディングをお楽しみに。実戦終了です。もうめちゃくちゃ楽しかったです。本当にあんなに楽しい高学歴の歌を打ったのは初めてってくらい、もうねもう楽しかった。もうこの一言につきます。本当に今日の実戦結果が投資枚数が250枚で獲得枚数が2549枚ということで大勝利で終われました。ということで今日はねとってもとっても楽しい実戦になったので、次回またジャパンにアルファジェネックスさんお邪魔する機会があったらその時もね絶対に楽しい実戦お届けできると思います。もう最後の最後で噛んじゃったよっていうわけで今日一日お疲れ様でした。マーサでした。またねー。